演舞開演。どうも、本日はこちらファミリーマートのクリームたっぷりもちもちミルククリップを食べたいと思います。ティラミスのクレープでした。ティラミスを忘れていた。以前の丸いクレープとは違って王道的なクレープですね、見た目は。ではいただきます。それが美味しくないわけないですよね。ほろ苦くて美味しい。クレープの生地は本当にもっちりしていてちょっと厚めですね。噛み応え、弾力を出すにはそのくらいは必要なのかもしれません。そしてティラミスの部分は クリームにほろ苦さの、あの独特のほろ苦さがあって、中にコーヒーゼリーまで入っていて、その食感も楽しむことができて、甘すぎない大人の味わいを楽しむことができました。美味しかったです。ご視聴ありがとうございました。コメントしていただけると嬉しいです。パソコンおよびスマートフォンのアプリの方はクリックをお願いします。